のささやきの朗読やダムの名前を聞くと今でも胸の奥がざわつく。あの日俺は気晴らしのつもりで一人ドライブに出て県境の古いダムに立ち寄った。そこは昔から良くない噂が絶えない場所だったが、昼間なら問題ないだろうと軽く考えていた。堤防の上は広く、手すりの向こうには静かな水面が広がっていた。風は弱く、空も明るい。景色自体は綺麗なのに、体の内側が拒否しているような、そんな変な感じがしていた。俺は手すりから身を乗り出し、下を覗いた。吸い込まれそうな深さ。その時だ。ねえ、と声がした。子供みたいな高さ。だが周りには誰もいない。振り返っても遊歩道には俺の車が一台あるだけだった。気のせいだろうと思いながら歩き出すと、まただ。ねえ、まだ？今度はすぐ後ろ、背中をつつかれたような生々しい距離感。その瞬間、汗がブワッと吹き出した。振り返ったがやっぱり誰もいない。ただ手すりの向こう、水面に目がいった。そこには何かが浮かんでいた。最初は流木かと思ったが、しかし形がおかしい。横向きの人間の頭のように見えた。濡れた髪が水に広がり、ゆっくり揺れている。目を凝らした瞬間、それがこちらを向いた。顔の作りはぼんやりしかわからない。ただ確かに俺を見た。水面に沈むでもなく、流されるでもなく、そのままの位置で漂っている。あまりの異様さに後ずさると、耳元でまた声がした。ねえ、代わってくれる？振り返れなかった。だけど足音が近づいてくる気配だけははっきりした。水のある方向じゃない。堤防の上、俺のすぐ背後から。俺は逃げるように車へ向かい、エンジンをかけた。アクセルを踏む直前、後ろの窓に小さく影が映った。手すりの外側、さっきの位置で水面は変わらず静か。でもそこにはさっきまでなかった誰かの指先が手すりを掴んでいた。それは生きている人間の色ではなかった。あれが何だったのかはわからない。ただあの日を境に俺はあのダムには近づけなくなった。言ってしまえば引きずり落とされる気がして。それから数日後、俺はどうしても気になって地元の掲示板であのダムについて調べた。すると最近になって沈まない遺体を見たという話がいくつも書かれていた。夜中に浮いて朝にはいなくなる。沈んでいないのに消える。それを見た人はみんなどことなく同じことを言っていた。視線をそらした瞬間に近づいてくる。あの時感じた気配を思い出し、全身が冷えた。ただの見間違いではなかったのかもしれない。いや、あれを見間違える方が難しい。書き込みの中に一つだけ引っかかる内容があった。堤防の上で、変わってよ、と声をかけられた。それは俺が聞いた言葉とほぼ同じだった。胸がざわつきながら読み進めていると、別の投稿に目が止まった。何年か前、手すりから落ちた女性がいた。死体はすぐ見つかったが、頭部だけがやけに軽かったらしい。
沈み方がおかしかったと作業員が話していた。軽かった。妙な言い回しだが、俺はすぐに水面に浮かんでいた頭のような影を思い出した。あれはもしかして。さらに読み進めたとき、一つの写真が貼られていた。ダムの手すりを取っただけの薄暗い写真。だがその端に白い指のようなものが引っかかっている。俺が見たものと同じ位置だ。写真を見た瞬間、背中を撫でられたような感覚がした。まるで、覚えてるよ、と言われているようなあの不気味の悪さ。俺は怖くなり、スマホを閉じた。だがその日の夜、寝ようと目を閉じた瞬間、耳元であの声がした。ねえ、見たでしょ？心臓が跳ね上がった。俺は飛び起きあたりを見回したが、部屋には誰もいない。窓もきちんと閉まっている。それでも耳の中に残っている、さっきの声が。その晩は眠れなかった。翌日も仕事中ふと背後が気になる。振り返ると誰もいないのに、誰かが覗き込んでいる気配だけがまとわりつく。あのダムで見てしまっただけではない。あれは俺の後ろについてきている。思い過ごしだと自分に言い聞かせても、耳の奥で時々響く声がその否定を邪魔した。まだ変わってくれないの？声が耳元で続くようになって3日目。限界を感じた俺はあのダムへ確かめに行った。行けば終わる気がしていた。行かなければずっと背後に気配を感じたまま生きることになると思った。夕暮れ前のダムは人がほとんどいなかった。空気は重く、風もなく、堤防の上だけが異様に静かだった。俺はゆっくり手すりに近づいた。前に見た位置、あの頭が漂っていた場所を確認する。水面は静かだ。沈んだ気配も浮かぶ影もない。終わったのか。そう思った瞬間だった。手すりの下からゆっくり指が出てきた。白く細い5本の指。水面から伸びたのではない。まるで堤防の裏側に張り付いていた手がそっと位置をずらしたような動きで現れた。俺は息が止まった。次の瞬間手すりの下から別の指が出てきた。今度は左右どちらからも。ゆっくりじわじわと増えていく。まるで複数の誰かが堤防の下で立ち上がろうとしているみたいに。足がすくんで動けなかった。その時だ。後ろで、ねえ、変わってよ。と、あの日と全く同じ声がした。耳元ではない。真後ろ。息が当たるほど近く。振り返れない。でも背中に誰かの顔の気配だけが張り付いていたんだ。俺は逃げようとした。だが足を一歩踏み出した瞬間、堤防の向こうからバシャッと水が響いた。思わず目を向けると水面に一つの頭が浮かんでいた。あの日と同じ位置、同じ角度、そして同じようにこちらを見ていた。ただ一つだけ違う。その顔が俺の顔だったんだ。水面の俺が口を動かした。やっと来てくれた。堤防の下の指が一斉に手すりを握りしめた。カチッと金属が鳴る音。俺は反射的に背を向けて走った。その瞬間真後ろで誰かが手すりを乗り越える音がした。振り返れなかった。でも分かった。迫ってくる足音が
俺一人のものではなかった。あの日以来、俺は暗い場所が苦手になった。特に静かな水辺がダメだ。水面を見ると必ず自分の顔が二つ映る気がする。どっちが本物なのかもうわからない。ダム巡りが趣味になったのは去年の夏だ。その日は仕事で疲れていて、人の少ない場所を歩きたくて、なんとなく立ち寄ったダムが思った以上に気持ちが落ち着いた。それから休日のたびに地図を広げては、近くのダムを回るようになった。集めたダムカードはもう20枚を超えていた。管理所でカードを受け取る瞬間が妙に嬉しくて癖になっていた。あの日もそうだった。県北部の山あいにある古いダムに向かった。地元ではほとんど知られていないような小さなダムだ。管理棟の駐車場には俺の車しかなかった。観光地じゃないのは分かっていたが、それでも人がいなさすぎて少し不安になるほどだった。管理棟に入ると古い蛍光灯だけがぼんやり光っていた。受付のカウンターには誰もいない。呼び鈴も見当たらず、声をかけるにしても相手の姿がない。仕方なく備え付けのベルのようなボタンを押すと、奥の部屋から足音がゆっくり近づいてきた。出てきたのは年配の男性だった。無表情でこちらを見るより先に台帳に目を落としていた。カードをお願いします。そう言うと男は黙ったまま引き出しから一枚取り出した。四角いカード。表にはダムの写真。裏面には施設の情報。受け取った瞬間違和感があった。表面の図に見覚えのない建物が描かれている。展望台のような円形の施設。俺はさっき堤防の上を歩いたが、そんなものはどこにもなかった。この裏にある建物ってどの辺ですか？俺がそう聞くと男の手が止まった。顔を上げたが目だけが濁っていて、何を考えているのか全く読み取れない。ああ、行かない方がいいですよ。その一言だけを残して男は奥の部屋に戻っていった。理由は言わない。ただ吐き捨てるようにそう言い切った。俺はますます気になってしまい、管理棟を出た後で地図アプリを開いた。裏面の図を頼りにして展望台らしき場所を探す。ところが地図にも航空写真にも該当する施設は一切載っていない。けれどカードの裏にはしっかり描かれている。昔からある建物のようにごく自然な形で。俺はどうしても気になり、俺はダム湖の周りを歩くことにした。遊歩道の先は森に続いている。カードの裏の図と照らし合わせると、その森の奥に何かがある距離感だった。風が止まった。森の方から低い振動みたいな音が聞こえた。重く沈むような音。水が揺れたわけでもないのに胸の奥がざわついた。結局その日は深く行くのが怖くなって俺は引き返した。だが駐車場に戻ると車のフロントガラスにさっきのダムカードが置かれていた。ポケットに入れたはずのものが勝手に外に出ていた。裏返すとさっき見たはずの図が変わっていた。展望台の位置が少しだけ俺の方に近づいていた。その日を境に俺はカードを確認することが増えた。裏面の図は見れば見るほどおかしい。
最初よりも確実に展望側へ寄っている。位置だけじゃない、小さく描かれた影のような点が少しずつ数を増やしていた。最初は見間違いかと思った。けれど朝と夜で図を比べると確実に変化していた。気味が悪かった。ただ同時に誰かに呼ばれているような感覚もあった。管理棟の男の言葉が頭から離れない。行かない方がいいですよ。行くつもりなんてなかった。だが図が変わり続けるせいで逆に目が離せなくなった。3日後の夜、仕事から帰りカードを確認した瞬間、背中に冷たい汗が流れた。展望台の記号はもう森の中ではなかった。堤防の端、柵のすぐそばに重なるように描かれていた。ありえない。そんな建物は存在しない。それなのにカードの中では確実に近づいてきている。俺は怖くなってカードを机の引き出しにしまった。しかしその夜、眠りに落ちる直前に枕元で髪が擦れる音がした。目を開けるとカードが枕の横に立てかけられていた。ありえない。引き出しも閉めたままにしている。震える手で裏返した。展望台の記号はもう柵の外ではなかった。堤防の上に重なる位置にあった。そして小さな黒い点が一つだけ堤防の端に立っていた。その点はまるで人の影のようだった。気が動転しカードを床に落とした。だが目を離せない。影がこちらを向いて立っているようにしか見えてならないんだ。翌朝カードはまた勝手に移動していた。今度は玄関の土間に置かれていた。裏面には新しい線が追加されていて、堤防から管理棟まで続く一本道、そしてその線上に人影の点が2つ、まるで歩いてくるように並んでいた。その日の夜、俺は決意した。もう逃げられない。図が示している場所に行かなければ、点は家の前まで来てしまう気がした。俺は車に乗り込んで、あのダムへ向かった。途中、カードを助手席に置いておいたんだが、ふと視線を向けると、裏面の図がまた変わっていた。影が堤防の真ん中に3つ並んでいたんだ。一つは展望台、もう一つは堤防の中央、最後の一つは堤防の上、俺の立つ位置そのもの。胸が締め付けられる。それでももう止まれなかった。ダムの入り口に近づいたとき、車内で紙がひっくり返る音がした。気づけばカードが裏返っていて、影の数が増えていた。4つ。その4つ目は、車の中に立っている位置に描かれていた。ダムに着いたのは夜の8時過ぎだった。駐車場の街灯は1本だけ灯っていて、その下だけが円のように明るい。他は暗く、堤防の先は真っ暗の空とそのままつながっていた。助手席のカードをそっと裏返す。影は4つ。そのうちの1つが運転席の真横にある位置に描かれていた。息を止めたままゆっくりと周囲を見た。車内には俺しかいない。だけど背もたれ越しに誰かが立っている気配だけがはっきりとあった。俺は逃げたかった。エンジンをかけ直して帰りたい。なのにカードの裏に書かれた堤防の線を見てしまうと、そこへ行かなければ終わらない気がした。ゆっくり車を降り、堤防へ向かう。足音が一つ増えている気がした。俺の歩幅とは違う短いリズム。
背中についてきている気配。堤防の中心に立つカードの影が示していた場所。湖面は風もないのに細かく震えていた。まるで何かが水の下で動いているみたいに。カードを取り出して裏返す。影は5つに増えていた。その5つ目は俺のすぐ後ろで覗き込む位置を示していた。堤防の上、俺の頭のすぐ真後ろ。動けないし振り返れなかった。その時耳元で髪が擦れる音がした。風もないのにカードが指先から離れた。ひらひらと落ち、堤防の端で止まる。カードの裏にはさらに更新された図が描かれていた。影が一列になって並んでいる。そしてその先に新しい小さな四角。展望台の記号。実在しないはずの建物。地図にも写真にも載っていない。でもカードの中では確かに俺のすぐ前に書かれていた。堤防の先、闇の中に輪郭が浮かび上がった。木造とも鉄とも言えない黒い円形の建物。まるでそこにずっとあったかのように静かに立っていた。カードで見た展望台だ。足が勝手に前へ進んだ。止められない。背後の気配が俺の背中を押した。展望台の入り口は開いていた。暗闇の奥で誰かが立っている。白い服に髪が濡れたように垂れている。近づくほどに輪郭がはっきりし、顔が見え、そして俺は気づいた。その顔はカードの4つ目の影と同じ形をしていた。目だけが真っ黒で、口がゆっくりと動く。カードを返して。次の瞬間、展望台の床全体が沈むように揺れ、足元の板の隙間から水の音が響いた。下には湖があった。展望台は湖に浮かんだまま静かに揺れていた。なのに床の下から何本もの指が板を押していた。板が外れ、黒い穴が開いた。中から濡れた腕が伸び、俺の足首を掴んだ。返して。返すまで離れない。その声と同時に堤防の街灯が全部消えた。次に気づいたとき、俺は自分の部屋にいた。濡れた床にカードが1枚だけ落ちていた。裏面を見ると影は一つだけ。俺の部屋の位置に描かれていた。展望台の記号は消えていて、代わりに床の端に小さく文字が増えていた。返すまで。まだ終わっていなかった。大学生の頃、仲のいい4人でよく肝試しに行っていた。行き先は人気のない公園とか山道とか、いかにも出そうな場所ばかりだったが、深刻に怖がる奴は少なかった。そんな軽い空気のまま、俺たちはある夏の夜、近くのダムへ向かった。夜のダムって、やべえらしいぞ。誰かが軽いノリで言い出し、それに乗る形で行くことにした。当時はただの遊びだと思っていた。そのダムは市街地から外れた山の中にあり、街灯もほとんどない。堤防の上は広いが、夜になると湖面も空も黒一色で、境目すらわからない。駐車場に着いた瞬間、誰も笑わなくなった。
空気が重かったんだ。風の通り道なのになぜか音がしない。4人で懐中電灯を持って堤防へ向かった。先頭は陽キャの2人。後ろに俺ともう一人慎重なタイプ。冗談を言うやつもいなかった。堤防の上に立つと湖からひんやりした湿気が上がってくる。手すりの向こうは真っ暗で、光を向けても何も返ってこない。照らした光が吸い込まれるみたいで深さがわからなかった。よっしゃ、橋まで行こうぜ。陽キャ組が先に進む。俺たちは距離を保ちながらついていった。途中前を歩く2人が立ち止まった。なあ、見てみろよ。声が小さかったので、俺と後ろのやつは足早で近づいた。2人は手すりの向こうを覗き込んでいて、光を向けても黒い水面しか見えない。何を見ているのか聞こうとしたとき、先頭の1人が言った。あれ？下で誰か歩いてる。冗談にしては声が震えていた。俺は冗談じゃないと直感した。手すりの真下に人が歩ける場所なんてない。強いライトで照らしたが、やっぱり何も見えない。仲間の一人が小さな声で言った。戻ろうぜ。本気で怖がっているのが分かった。みんなできびすを返した瞬間だった。待って。背後から知らない声がした。4人全員が固まった。聞き間違いにしては鮮明すぎる若い女の声だった。ゆっくり振り返ると、水面の方からかすかなザザッという音がした。波の音ではない。誰かが足元の砂利を踏んだような生の音。次の瞬間、先頭の2人が走り出した。理由も言わずにパニックのまま駐車場へと全力で。俺たちも追いかけようとした。だが湖の方からどこに行くの？とはっきりと声がした。呼吸が止まり、足が動かなくなった。振り向かなくても分かった。あれはこの世の声ではなかった。結局俺たちは走って車まで戻った。車の中で4人を確認したはずだった。エンジンをかけた瞬間、俺は気づいた。前の2人が戻ってきていなかった。前の2人がいないことに気づいた瞬間、車内の空気が変わった。残った俺ともう一人は顔を見合わせたが、言葉が出なかった。さっきまでは4人いた。堤防の上を同じ並びで歩いていた。それがどうして2人分の声だけで走っていったように見えたのか。戻る？弱々しい声でそう言った友人はすでに涙目だった。正直戻りたくはなかった。でも置いていくなんてできない。懐中電灯を持ち再び堤防へ向かう。さっき4人で歩いていたはずの道なのに距離が妙に長く感じる。足音が2つしかないことが逆に不安を増幅させた。堤防の中央まで戻ると空気が急に冷たくなった。湿気とは違う皮膚にまとわりつくような冷たさ。光を湖面に向けてもやはり何も見えない。ただ黒いだけの水面が底なし沼みたいに見えた。おいと友人が叫んだ。堤防の端、先頭の2人が覗き込んでいた場所に向かってライトを振る。しかし誰もいない。足跡もないし、堤防のコンクリートは乾いたまま。
走り抜けた痕跡が全くなかった。絶対、ここ戻ってきただろ友人が震え声でつぶやく。その瞬間、手すりの向こうで音がした。チャッポ、チャッポ。と、水の揺れとは明らかに違う、一定のリズムでゆっくりと近づいてくる。ライトを向けても黒一色のまま。なのに音だけがはっきり聞こえる。誰かが水面を歩いている。そう思った瞬間、背中に冷たい汗が流れた。この状況で水の音を確認する勇気なんて俺にはなかった。やばい。帰ろう。マジでやばい。友人が後ずさる。俺も同じタイミングで足を引いた。その時だ。おーい。堤防の向こうから先頭の二人の声がした。助かったと思った。反射的に手すりによって声の方向へ光を向ける。しかし見えなかった。何もかも見えなかった。声だけが堤防の遥か下、黒い水面の上から届いていた。おーい。先、行ってるから。その声はいつもの調子なのに、どこか引きずられているように不自然だった。湖面の奥に向かって沈んでいくような、ゆっくりした響き。友人が俺の腕を掴んだ。振り返ると涙をこらえている。あの声、上からじゃない。下から聞こえる。言われて気づいた。確かに声が真下から響いている。手すりのすぐ真下。続いた声は聞き慣れたものではなかった。音の奥に別の声が混じっていた。低い声、濁った声、まるで誰かの喉に手を突っ込んだような泡の混じる声。おーい、おいでよ。俺たちは一斉に駆け出した。もう二人を探すとか、そんな気持ちは吹き飛んでいた。駐車場に着くまで声はずっと追いかけてきた。堤防の上の足跡は二つだけだった。なのに背後から聞こえる水の音は三つか四つあった。車に飛び乗った瞬間、湖の方から最後に響いた声を俺は今でも忘れられない。二人、返さないぞ。駐車場から離れようとエンジンをかけたが、友人の手が俺の腕を強く掴んだ。待て。あれ見て。震える指が指した先、堤防の上に二つの明かりが並んでいた。懐中電灯の光だ。さっき走り出した二人が持っていたもの。だが光の揺れ方がおかしい。左右に振られるでもなく、誰かが足元を照らすように上下するでもない。手すりの外側でふらふらと浮いている。まるで人の腕ではなく、湖から突き出した棒にくくりつけられたみたいに。なんで、外にあんだよ。友人が泣きそうな声でつぶやく。堤防の外側に人が立てる場所なんてない。それなのに懐中電灯だけがそこにあった。光がゆっくりと揺れた。そして二つ同時に傾いた。その動きは人の体が横に倒れる角度そのものだった。次の瞬間、二つの光は湖の闇に向かって静かに沈んでいった。水しぶきも音もない。ただ光だけがそこに引きずり込まれるように消えていった。俺と友人は叫びもできず、その場で固まった。そして遠くでまたあの声がした。戻らないよ。
堤防の下、湖の真ん中、どこからともなく響く二人の声。先に行ってるから。あの日の調子のまま。だけど言葉の奥に別の何かが混ざっていた。人の声ではない濁った引きずるような響き。友人が泣き出し、俺の腕をつねるように掴んだ。その指が冷たく震えているのを今でも覚えている。逃げよう。もう無理だ。俺たちは車に飛び乗り、ライトをつけて山道を下った。バックミラーを見るたびに堤防の方に白い点が浮かんだ気がして目をそらすことができなかった。数分後、街の明かりが見え始め、ようやく息ができた。だが胸の奥の圧迫感は消えなかった。家に帰るとスマホが震えた。見覚えのない番号。深夜のダム付近は県外のはずだ。怖くて出られなかった。ただ画面にははっきりと通知が残っていた。音声メッセージ2件。指が勝手に再生を押した。スピーカーから聞こえたのは沈んだような水の音と遠くの声。おーい、聞こえるか？二つ目。迎えに来てくれよ。4人で帰ろう。その後ろで水をかき分ける音がずっと続いていた。スピーカーから流れているはずなのに、足元の方から響いてくるような生々しさ。メッセージが終わった瞬間、画面の着信履歴が書き換わった。発信元の名前があの二人のフルネームに変わっていた。再生ボタンの横には新しい通知があった。録音は続いています。そして俺のスマホはずっと二人の声を拾い続けているらしい。湖に沈んだはずのあの声を。